Save the Last Dance for Me っていう歌でね、英語の歌なんですけどね、ご主人ふぶきさんが歌っておられました。ラストダンスは私にあったっけな、そういう日本語のタイトルがついてます。これもともとね、アメリカのね、ドリフターズっていう男性のバンドが歌ってたんですね。まあ男性の方が歌う場合は、まあ往々にしてあの男性の立場になって歌うんですよね。で、小杉ふぶきさんは、あなたの好きな人と踊ってらしていいわっていうね、女性がこうなんかこう一人で待ってて、男性がダンスパーティーで他の人にと踊るという、そういうシチュエーションを歌ってるんですけど、本当はこのドリフターズ、アメリカのドリフターズは男性がですね、女性が踊るのをこうじっと見つめて待ってたと、そういう歌なんですね。それでは、こんにちは。初めてです。あ、どうぞどうぞ。1曲目ね、Save the Last Dance for Me を日本語で歌ってみたいと思います。君は誰とでも踊れる、目の合った人と強く抱かれながら微笑むこともできるけど、忘れないで君を送る僕のこと、だから最後に踊って、ワインのような音楽で楽しんでおいで、笑って歌っても心だけは渡さないで、忘れないで君を送る僕のことね、君最後に踊って、こんなに愛してるよ、出会ってるのに別れないよ、愛する君。君は踊ってきていい、夜が明ける時まで、だけども送りたいと言われても断ってほしい、忘れないで君を送る僕だから最後に踊って、忘れないで君を送る僕のこと、締める僕を、踊ろう最後に、一緒に踊ろう。ありがとうございます。こういう歌なんですね。男性がね、僕のことは忘れんといてね、君の多くなったかいなから最後に踊ってねっていうね、男性が女性にお願いをしてた歌だったんですね。